こにちょっと道を歩いてもらって真ん中辺で戻ってきてください。こんな感じで。はい、わかりました。じゃあ私やります。はい、お願いします。歩く前にもうお決まりなんで。はい。このままでも全然いけますけど、首輪じゃない方が多分